あとね、ヒロチャレンジにきっかけくれたいい番組があってね、マツコ・デラックスがやってる、女性は50日で顔が変わるのかっていう、なんかよくわからない番組があるんですよ。で、たまたまこの前ね、2ヶ月ぐらい前かな、僕、息子連れてよくこの温泉に行く。温泉に行って、露天風呂とかでテレビついてたりするじゃん。で、たまたまこう子供たち構えながらこうテレビ見てたら、その番組が始まって、女性は50日で顔が変わるんだよ、これ。見てたら、その時出てたのが、22年間、一度も彼氏なしっていう、すごく自分に自信がない、まあ言ってしまえば、ちょっと地味な女の子ですよね、がいたわけですよ。で、その子をこう、フジテレビの前に歩いてたらしいんだけど、テレビ局の人がこう、とっ捕まえてですね、これで話を聞いて、で、まずビフォーの写真撮るわね、パシャッと。こんな感じですよ。自信ない感じ。で、彼女は実は、海とかイルカがすごく好きなんだと。本当に好きで、俺は一度でいいからイルカと泳いでみたいけど、でもなかなかそのね、仕事もしてるし、そんな勇気もなかなかないし、一人で飛び込んでいく。どうしたらいいんだろうみたいな感じで、で、テレビの人が、その夢叶えて死んぜよぐらいで、で、その彼女をね、ハワイに連行するわけ。無理やり仕事休ませて。で、ハワイにイルカ大学っていうアブデー大学があるんだけど、とにかく大切なことを全部海で学ぼうっていう。でね、戸籍名から全部イルカなんとかに変えて、ドルフィンなんとかに変えてしまった、危ないなんか日系かなんかの日本語ペラペラのなんか危ないって申し訳ないんだけど、そういうお姉様、おばちゃんがいて、この人が教授なわけだけど、イルカ大学の。で、その人のもとで生徒さんたちが、いろんな国の人がいるんだけど、一緒に海に行って、で、飛び込んで、イルカと泳ぐわけ。で、そのさっきの自信のなかった彼女も、戸惑いながら、でもイルカと遊んで、みんなの笑顔にも触れて、海の気持ちよさにも触れて、で、初めてイルカと遊んだその後、船に戻った後、彼女はね、自分に自信ない子なんで、誰かと別に会話するわけじゃないんだけど、甲板の片隅で、一人で泣いてるんですよ、こうやって。いろんな思いのその涙があって、初めてイルカと泳げた喜びだったり、でもなんか自分からは話しかけられない悔しさ、みんなはあんなに幸せそうにしてるのに、なんかこう元気よく笑えない自分への悔しさだったりとか、いろんな思いがあってくれて、その時は涙流してて、でもその後ね、毎日毎日海に入るわけですよ。すると彼女の顔がどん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 輝いてきて、表情変わっていくわけ。ビフォアがこんな表情だった子が、10日目ぐらいでなんかすごい可愛らしくなってて、俺めっちゃ変わってきたよ、みたいな。で、なんかね、2週間ぐらいハワイにいたのかな。で、いろいろこうやってこう経験して、どんどん輝いて、結局日本に帰ってきてからも、もうね、ずっと海とイルカのことが頭から離れなくて、仕事終わってからもダイビングショップ行ってみたりとか、そういう資料読んでみたりとか。で、前の彼女だったら絶対やらなかったであろう、なんかこうダイビングの学校に結局申し込んじゃうわけ。で、結局なんか静岡県の海でまた飛び込んでイルカと泳いでみたりとかして、どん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 変わってくるの。で、最後、ビフォアがこんな顔だった子が、50日後にお化粧をして、もう別人かと、もうなんか、ちょっとしたアイドルの子みたいな、すっごい可愛らしい顔で、それで笑ってんじゃん。もうね、携帯に入れたんだ、俺。興奮しすぎて。ビフォーがこんな感じ。見えるかな？でも、ちょっと地味な感じじゃないですか。で、ちょっと自信ないんかな？みたいな、見える？みんな。ねえ。で、アフター。これだからね。超可愛くない？ちょっとしたアイドルみたいだね、ほんとにね。全然違うでしょ。50日でここまで変わるんですよ、人って顔が。そう、まさに、本当にヒロチャレンジでやるような、圧倒的体験ですよね。そう、そういう体験でもって人生まで変わってしまうっていうことかって、もうね、ほんと露天風呂の中で感動しながら、むっちゃ泣いてて。そして例によってうちの息子たちが、コーン君、またお父さんが泣いてるとかね、すいませんとかね。
そう、感じだったんですけど。そう、本当にだから、そういう、まさにね、学びっていろんなことがあると思うんだけど、ユニバーでもああいうね、ある意味ワークで変わる人もいるし、座学、理論の部分で変わっていく人もいるし、またこうやって外に出て、本当にこういろんなスカイダイビング、スキューバーダイビング、イルカと泳いだりとか、いろんな体験の中で変わっていく人もいるんだろうなと思って、そう、まさに出会いをどんどん作る。見方をどんどん作るっていうことを今年からね、ますます大きな意味でもまた始めていこうかなとも思ってるので。いつもご視聴ありがとうございます。チャンネル登録していただくと、日本を元気にしたい、日本中復活したいっていうね、私のメッセージがまた日本全国に届いていきますので、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。